夏の夜を彩る古城の祭典もいよいよ最後の花火となりました。プログラム24番エンディング夏の帰り道。提供は涼しさをみんなでシェアするパチンコ店諏訪広域遊戯場組合とプログラム掲載の25社がお送りいたします。諏訪の町はこの花火大会を終えると足早に秋へと向かいます。本日の花火大会が皆様にとってこの夏の思い出の1ページに刻まれることを心から願っております。それではどうぞお聴きください。皆様、本日の花火大会はいかがでしたでしょうか。最後までご観覧いただき誠にありがとうございました。お城においでの花火師の皆さん、大変お疲れ様でした。素晴らしい花火を楽しませてくださった花火師の皆さんに声を揃えてお礼の気持ちを届けましょう。可能でしたらお手持ちの携帯電話などのライトをつけて古城の花火師さんに向けて振ってください。それでは大きな声で私に続いてください。素晴らしい花火ありがとうございました。最後に素晴らしい